こんにちは、アツリと申します。今回は信長の野望革新をやっていきます。シナリオは1555年5月の尾張統一でやっていきます。使う国は伊藤家でやっていきます。環境設定については難易度は上級で歴史イベントがあり、寿命と姫と台風がなしで、それ以外標準でやっていきます。で、今回 RT 動画になりますので、開始ボタンを押したらタイム計測となります。ということでやっていきましょう。伊藤家ね、まずは出陣で今治港に目標を合わせましょう。で、その中継点で船井館周辺にしておきます。で、佐土原城でも出陣で、まあ3600ぐらいでいいか。今治に目標を合わせて船井館、こんなもんでいいです。で、そうすることによって大友家と河野家が同盟関係にありまして、船井館から大友総林が5000の兵力で援軍に行きます。行かないのあれ行ったね、行ったね。で、その間に制圧しましょうっていうのが、まあ、今回の作戦です。あともう一つが、九州だと武田が結構伸びるので、今のうちに武田の兵力を減らせるようにいろいろと画策をしていきましょう。浜松港に目標を合わせる。承知。で、浜松港に目標を合わせると、今川家は北条とか北条と武田と同盟を結んでて、で、彼らに援軍要請を出します。そうすることによって、まあ、北条と武田のね動きを少しでも止めることができればなと。で、援軍に行けばその分ね、大田家の滅亡が少しは延長されるので、っていう、そういう狙いを込めてやってます。で、そしたらそうだな、あともう一つが問題なのが、船井館をまでたどり着けないこれね、船井館までたどり着くこの技法がきつくて、川崎さんが先頭か、一番統率低いからな。お任せあれ。ああ、まあまあいいよ、頑張れ。もうちょっとでお金なくなると思う。ちょっと一人はまずいんじゃないか。大丈夫か。お任せください。ちょっと寄り道させて。おお、お前は早く行け。兵糧なくなるから早く行ってくれ。はい、浜松港、はい、どうも。頼むぞ。続け。おい、お前大名だろ。もういいわ、早く行こう早く行こう。もうお金ないと思うんだ、おそらくここまでやったら。ないよね、お金。あるわ、あるある。殴る殴ろう。よし、これで多分船井館制圧は大丈夫だと思う。待ってね、ごめんね。まだ今治港のままでいいです。大友を貼り付けさせましょう。浜松港も一応続行で、北条に兵糧攻めはしなくていいか。そこまではしなくていいな。ここら辺でいいです。解除して東側に行きましょう。前進。で、めちゃくちゃ技法を受けてた大名を何とかしてここまで。はい、これでいいかな。で、包囲でいいです。敵の城、OK、完全に包囲しました。まあ普通の包囲でいいか。うん、これで船井館制圧は問題ないと思います。誰が来る？弓部隊ね。たまに騎馬部隊で援軍に来て蹴散らされるんで、ね、あ、木脇さんちょっと怪しいな。大丈夫か、大丈夫かな、大丈夫か。ギリギリ、いやー、まあまあまあギリギリ。大丈夫か、大丈夫か、いけるか。オッケーっていう感じに、いつもハラハラドキドキしながらやってます。で、協定で、そしたら九州国人衆、これ結びましょう。あとは再開で、なんだあいつ、あ、河野さんね。大友が船井館に援軍要請出したみたいで、大友家の経路は、まあ、こういうね、今治に寄って板島に行って、あ、失敗か、頼むよ、そういうとこだよ。早めに成功させてほしいんだけど、どうかな。え、協定、九州国人衆頼むよ。うん、探索東洋、なんもねえな。なんもねえ。いや、佐渡原城で、ニーロさんでも仲間にしますか。制圧したご褒美に仮装。なんていうの？おお、これまた行くでしょ。飛ばすでしょ。うちの、あ、はい、変換ね。あ、この人はダメ。強すぎるからダメです。探索。ニーロさんを仲間にしましょう。これで北条の兵力だいぶ削れるな。飛ばす軍衆がいることによって、北条のね、私がやった援軍要請がまだ延長されてますんで、まだ期間が残ってますんで、
北条も大変だね。うん、多分大竹結構生き残るかもしれない今回。ここだもんね、兵力ね。この方だからしばらく安泰かも。アニールさん見つけた。あとは登用させないとな。登用いけますか。全力でいいです。まあまあ登用はできるでしょ。登用した後に九州黒人衆と早い段階で協定結んで OK ね。カゾ大丈夫かなこの人。まあ少しやりすぎだけど、分かってるけど、ここまであげる。そんなもんで、あとはそしたら歩兵させましょう。次浪人もいないもんね。 OK、 協定で九州黒人衆、あと歩兵、もう一人いるんだけどね、大したことないから探索はしなくていいです。熊本城は櫓がここか、やだな。ここに櫓があると熊本城を制圧するとき、おい頼むよ、成功させなさいよ。どうしようどうしようかな。うん、川崎さん頼りなんだよな。移動で船屋形、うん、オッケーオッケー。で畑で、こちらでも畑を建設しましょう。兵糧確保。九州黒人衆と協定結んで、で、兵力少なくなった熊本城を制圧する。それしかないね。あ、そうか。田原さんがいますね。田原さんを仲間にしましょう。それ以外に関しては、今のところはまあまあ、良くもなく、悪くもなく、普通です。そうだね、まあ武田の進軍をだいぶ抑えることができてますんで、ちょっと農民にやられてるけど、それがでかいね。うん、あ、タールさんどうも。知略に優れたタールさんが仲間になりました。で、協定で九州国人種無理、探索はもういない。だったら漁港建設、兵糧確保はやっておきましょう。小田さん農民、まだ桶狭間が起こってないから暇してるわ。建設し終わったら歩兵だな。あ、ちょっとゆっくりしましょう。いきなり序盤ね、動きすぎたんで。蹄鉄が新技術なんだ。誰も持ってないんだこの時代って。へえ、そうですか。と、櫓はどう ?2 個か。黒人衆だなやっぱりここは。ここは黒人衆に頼るしかないでしょ、協定結んで。え、農村もう一個行こう。まあまあ、兵糧もね、そこまでないからね。頼むね。相性いいんだから、頼むよ。どうすかね ?OK、いいね。黒人衆と協定結べました。そしたら、大名は、相良に対して兵糧攻めを仕掛けましょう。棒の積み立に目標を合わせる。まあ、こんなもんでいいわ。ついでに、ニエロさんには兵力を輸送してもらいます。ちょこっとだけ兵力残して、棒の津に合わせて船屋形輸送しながらね、できれば兵糧攻めができればいいかなと思います。兵糧兵糧畑、うん、いいね。相良が動いたので、そこで兵糧攻めをちょっと仕掛けておきましょう。熊本城を制圧した後に早めに相良家を取りたいと思ってますんで、これで援軍行きますんで、それでいいです。包囲でとどめさせたかったけど、まあこれは無理だね。多分無理。で、櫓が結構あるんだよね。どうしようかな。築城部隊でも出しながらでもいいけど。100に変えるか。兵力もったいないな。兵糧が減るわ。前進。で、ニールさん、ちょっと散歩でいいので、坊津に行こうか。で、また佐田原ちょっと強ってて、まあそれで大丈夫か。あとはやることとしたら、1000ぐらいの兵力で飛び出すか。で、先に削っておくか。でも竜造寺ってまだ結んでないか。いや、いや、兵力削りすぎると、あの竜造寺が九州黒人衆と協定結んでると彼らに横取りされることがあるんですよ。なので事前にね、倒すのはあんまりおすすめしない、個人的には。
なんでしっかり歩兵こなして兵力蓄えて、でそれから戦いながら黒人衆を召喚してって形を取れれば。兵糧もそんなないしね、まだ急がなくていいわ。原田さんだそう。そうですか、お疲れお疲れ大変だったね。歩兵一発かましましょう。もっと言うなら、相良を兵糧攻めして、で阿蘇家に人吉城を攻めさせて、で多分島津が援軍に行くので阿蘇家は負ける。で負けて弱くなったところをうちが包囲して制圧っていうパターンを取れるわ。でさらに相良も兵糧なくなってるんでね、っていうのを考えてるんですけど、どうですかね。結構壮大なストーリーなんですけど、なかなか厳しいかな。2万ぐらいで攻めるか。2万ぐらいで。で畑を建設。岡本さん帰宅。もう一発はさすがに危険なので、まあそっか、こんなもんでいいわ。輸送ついでに兵糧攻めをしましょう。輸送ついでに兵糧攻めをしておきましょう。うん、木脇さんか。もう一発歩兵させるか。それで1万8000ぐらいだから、まあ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 、兵糧も結構あるし大丈夫じゃないかな。11分か。ぼちぼち熊本城急がないとね。兵糧購入。ゼロはまずいな。うんうん、あとはガンガン攻めましょう。あーっと、嫌な人に逃げられたな。戻ってきてもまた行くことになると思う。うちは攻めるときは全部ボーナスに設定する。進め。さてさて、行きますか。タラさん、そうだね、矢倉を受けるグループは兵力を多めにしましょう。待って、タラさん、ごめん、間違えた、ごめんね。で出陣で大名が一番知力ないんだ残念ながら残念なことに大名が一番知力ないので、棒の2、まあそうだ、5800。であとはこの辺りを適当に見繕って、もちろん欲しいね。で出陣、川崎さんはここで、まあ、内政をやっておきましょう。畑、兵糧購入とかも行っていきたいので、多分また援軍要請出すと思うんだ。で今回兵力を多めに持っていったので、そうだよね、8000に増えてますね。で十分です。え、指示で九州黒人衆頼むぞ。それでいいかな。ここら辺できてるから適当に叩いて、で出てきたところで黒人衆に襲わせて、その隙に包囲しよう。金が入る、成功。火の車、まさにここら辺でいいわ。多分出てくると思うんだよね。殴りましょう。出てきてね出てきてね出てくる気配がないですね。ダメージ受けてるし、もう行くか。もういいや、行こう。知らねえ、騎士はやめてね。変換、はいはい。これきつくないか。きついね。甲斐騒音か。ちょっと帰宅だな。黒人衆来ねえ。こっち行こう。来たけどちょっとこの兵力じゃ厳しいし、兵糧もねえわ。伊藤さん、大名ここで、手前側こうでいいか。直線でニーロさんが技法受けてるわ。技法やめてくれ。手前側ニーロさんが西側ね。で木脇さんは熊本城の東側。黒人衆いっぱい来るのはいいんだけどさ。ここね、矢倉きついから早めに。ちょっと下手くそなやり方になったな。敵の城、オッケー。完全に包囲しました。
後ろは黒人衆に任せてなんとか制圧しよう。激励。粒ってないもんね。やばいな、うちの大名がやばい。殴って制圧しないとやばいかもしれん。いやーきつそうだな。ちなみに相良の兵糧1万か、結構削れたね。ここ取れればでかいぞ。頑張れ。うちの兵糧もそんなないけど、大名死ぬね。大名死ぬ。オッケー、危ねえ、ギリギリ。よかった、危ねえわ、マジで危ねえわ。そしたら移動でニーロさん、佐渡原、船館に、まあいいか、大名を出さんでいいな。いやーびっくりしたね。清木さん、棒の杖で遊んでってくれ。あー危なかった、マジで危ねえ、マジで危ねえな。そしたら位置を建設しますか。あと東洋だな、甲斐総運がいるんで。岩槻城武田、今更か、結構時間経ったから、まあ武田の伸びは少しは抑えることができているかなと思います。歩兵ね、歩兵と佐渡原でも歩兵。うん、これで終わりだな。終わりね、お金もないし、兵糧も落ちないから。赤い層は、はいどうも。中世結構ね誓ってるんですよ、アソケって。逃げない、よしよしよし、誰も逃げてない。元大名、元大名と、まあ、ここら辺適当に全員仲間にしましょう。毛利が攻めてるか。ってことは大内家もうちに来ることはあんまり考えられないな。畑を建設。これ何？あ、築城部隊ね。はいはい。まあ、加増も大丈夫かな。さすがに、島津の先導がきついので、歩兵は少し控えめに行こう。東洋、東洋、金がそこまでか。小田さんいるじゃん。小田さんはあれだね、有馬家、違う、龍造寺家の村中城で探索を行うと出てくる人だ。結構政治の値が高いので、東洋は必ずしといた方がいいですね。小田さん、兵糧は相良、終わるね。うちもないけどうちもないけどうちもないけど終わると思う。で、加増、小田さんはちょっと多めにあげるか。お金はそこそこあるから、で一発歩兵。次兵糧は8900か。この辺りで取ってもいいんだけど、兵糧がなくなるね。だったら攻めましょう。海藻戻ってきたら攻めます。で門前町建設、あと農村とかってあったっけ。こっちやってるか、呼び寄せ。あとは佐渡原にも呼び寄せ。佐渡原でガンガンね兵力確保に努めたいと思いますんで、大名も佐渡原でいいわ。オッケー。さてそれでは出陣しましょう。目標は龍造城、大丈夫かな。まあ、ボーナス港に合わせていきましょう。でそしたら、兵糧、あとは、まあ、ぶち壊す必要はなかったけど、まあいいわ。農村建設、農村もう一個いくか。農村、待ってね、ごめんね、引くぞ。一回ごめん。協定でさ、先に博多商人衆結ぼう。誰か死んだな。末春方が大内家の当主か、なんか強くなった気がするな。博多商人衆、相性最悪でも大丈夫。農村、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 さらに農村、もうここは農業だけでいい。兵糧も切れてるもんね。うん、終わるね。オッケーオッケー。さてそしたらじっくりと取りに行きましょう。兵力どれぐらい必要かな。そこまでなくていいと思うんだよね。うん、あ、まあでも確実に行くか。任せよ。ボーナス港に目標合わせて出陣します。5000か。だったらうち攻めてくることはないな。
あ、もういいよ。進め。オッケー。弊社。弊社、弊社。忍びの里。で、こちらでも内政は終わってないか。どこだ？熊本城か。まあ、漁港建設と、あとは畑を建設。20分で相良家。まあまあ、悪くないんじゃないですか。え、中継点。こうがいいかな。しました。木脇さんには次歩兵させましょう。オッケー、そしたら制圧します。うちも兵糧ないんだよね。停戦しません。あれ、まだいたっけ、浪人。お前まだ捕虜いたか。え、歩兵。佐渡原でも歩兵。ちょっと内政やりながらで申し訳ないけど、弊社。いや、赤星さんさ、築城適正そこそこあった気がするから、築城行きましょう。で、漁港建設。漁港と、弊社。どうすか。まあ、これは大丈夫だね。余裕だね。島津が、そっか、内城の兵力少ないから、まあ、やりやすいね。あんまりここ攻められること。どうしようかな。まあ、月またがせたいところだけど、ちょうどちょっと一回呼吸を置いて制圧。一人市場制圧いきました。そしたら深見さん、この人は使える。あとは弊社。ここら辺はみんな兵力確保に努めさせましょう。うん、静かになったな。え、弊社。いや、ここは畑でいいか。こっちは漁港とか畑とか。船屋方はね、領域内に市場がないんで。オッケーオッケー。あとは南蛮貿易だな。印道さんと上村さん。こいつは使える。加増。神さん裏切られるとショックだから気持ち多め。100でいいな。この人は使えるわ。将兵は、うん、1万4000合わせてあるから。そんなに島津も攻めづらいと思うんだ。畑建設、あとで歩兵。伊藤さんもあとで歩兵でいいわ。オッケーオッケー。いいね、いいね。ちょっと怪しいんじゃないか。怪しいんじゃないか。まあ、軽くね。月変わったらでいいです。あと、ここは特産品として日本刀がありますので、なんとかして集めましょう、たくさん。東洋、東洋、赤池さん。足軽適正 A の人だね。丸目も合わせて。で、30分まで、内政をやりましょう。うん、武田の進軍も今ストップしてるので、まあ序盤ね、ちょっと無謀に覚えた、あまり意味なさそうに思えた、あのやり方が、ちょっと功を奏してるかなと思います。まあ軽く加増するか。必要だからね。で、皆さんとりあえず熊本城に隔離で、一人だけ印道さん残して、で、ここで歩兵しましょう。こっちならまだ引き抜きは受けづらいと思う。で、歩兵をさせます。契約で民家オランダ進めましょう。民兵糧は1万9000あんまりないからオランダにしますか。銀一発で集まるでしょ。無理か。硫黄。いけるね。うん。まあ、軽く整備もしますか。え、農村。農村とえ、農村。公家町はいらないのでぶち壊して。え、農村。うん、そんなとこだな。歩兵は皆さんやってますか。やってんね。オッケーオッケー。坊主来たか。坊主が来たか。坊主か。やるか、あれ。あれ、いつものやるか。忍びの里。島津兵糧攻めできんね、これだったら。あ、ダメだ。泉城、逆だ。無理だ。まあまあ、しょうがない。無難に普通にやりましょう。
一重市場契約でオランダ進めましょう。みんな頭冷えた？若干冷えてないやつが2人いるから数をしておいて、移動で一重市場、なんといっても特産品を集めましょう。オランダ OK で貿易で、てかそもそも金がねえから全然できねえわ。まあ、急ぎではないからとりあえず紙でいいわ。うん、後で日本刀に変わるし。でここは待って、撤去で奉行所建設、日本刀の産地一重市場ガンガン集めましょう。内政には時間をかけずに頑張ろう。取引日本刀で紙ぶち込んで、で貿易で日本刀、一重市暇か、インドさんね、まあ、ぶち壊して奉行所建設。そろそろ赤星さんできます？ 3500 か。まあまあいいです。もうちょっとかかりそうだね。うん、海藻も移動で一重市場、熊本城に来たか。まあここも軽く兵舎かな。うん、そうだね、足軽技術とかそろそろ開発したいところだけど、一応武器町、矢倉とかいるかな？いらないよね、攻めてこないよね、まだまだ。これ黒人衆、あ、引っかかんないか、さすがにね。やべ、築城のせいでお金がなくなったぞ。やべえぞ。え、奉行よかった、あいつらがお金くれたわ。ちょっと待ってね、お金がないんで負荷にして、その間に内政をちゃんとやりましょう。忍び1個ずつ、忍び忍びで、もう1個忍びで、技術で足軽適性高い人いないよね。 A が2人か、 B がなんか浪人でいたな、誰だお前、 B か、いやそんなわけないだろ、目が疲れてるみたいだ。大友さん、なるほどね、2万か。大内家が、あーどうしよっかな、悩むな。弊社金がねえわ、まあ、次1万3000入るから、奉行とりあえずみんなで頑張ろう。そんなとこだな。南蛮貿易もやってるし、あとは普通の技術開発がちょっとおろそかになってるから、そこだけだ。歩兵で、そのうちね、竜頭寺が攻めてくると思うので、ここの歩兵は必ずやりたいんだよね。岡本さん歩兵1万8000でしょ、ちょっと危険なんだよね。忍びはやってるよね。弊社27分、まだまだ内政やろう。熊本城、ここも、忍びの里やってるか。弊社、あとは築城築城という形にはなる。誰か武将いれば登用しよう。嫌われてるわ嫌われてちゃしょうがねえな。あ、どうも。貿易不足か。26年、日本刀がないか。奉行軍団に任せてるんだけどダメか。まあいいわ。で弊社、どうなのこっちは。板島が8700、同盟はどっか結んでる。なるほど、だったら、あ、取れるね、西園寺家、四国地方行けるね。で弊社ガンガン建設。うん、赤田城ができたので普代に改装で、佐渡原に呼び寄せ、熊本二人暇か。で弊社こうか、で軽く数を、ふん、やってんね黒人衆。どこ攻めようと思ったの君は。あとはやることやってるし、ここで一発みんな歩兵しましょう。うん、それでまあ十分かな。
先に竜造寺取りたい気持ちもあるんだけどな。明の明刀も手に入れないとさすがに厳しいよね。兵力的には勝てないし、島津と今戦うわけにもいかないし、まあそんなにね、今島津そこまで強くないんだけどね。うん、まあいいです。 OK、 稽古職入りました。取引で次は民やりましょう。絹織物、こっち民ないよね。まあぶち込むか。佐渡原で弊社を建設。弊社うん、なるほどね。で、取引。昨日よりもの480だからこれで終わるか。6600。仕掛けようと思えばいけるな。野島水軍師と協定結んでないもんね。やろうと思えば倒せるな、西園寺。どうしよっかな、ちょっと考えながら内政やろう。30分か、急ぐか。まあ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 、やりたいことはできたね。契約で民、あとは弊社。民 OK で貿易で日本と。あいつらってさ、技術開発ってなんかしてる？あ、金細胞あるか。一応もらえるかな。お金あんまないんだよね。お金あんまないからいけるかな。移動で等し。念のため、先々を見据えて、ここ、櫓を建設しておきましょう。いらないと思うけどね。東洋。一応もらえるもんはもらおう。31分。もう内政は終わりにしないとな。と言いつつ内政をやる。肝付家と同盟結べることになりましたと。まあ結ぶ必要ないでしょ、延長は。延長は絶対いらないでしょ。だったら出陣で8400で十分。室戸港に目標を合わせましょう。で西園寺に援軍行くはずなので、そのタイミングで弱くなったところを取るか兵糧攻めでもいい。行ったね。そしたら船館でいいわ。100で構わないので室戸港に設置して、ちょっとここで油をお茶を濁そう。行け。うん、そんなところだな。まだ取れないよな、村長とかな。取りたいけどね、厳しいよね。協定で薩摩忍者衆、協定変えましょう、黒人衆と。でみんなに一気に歩兵させる。歩兵していいぞ。委任で全歩兵 OK にさせて、移動で木脇さん、船屋方 OK で5000なんぼだから、まあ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 兵力たくさん持ってけば負ける相手ではないと思う。交渉いけないもんね、もちろんね。無理だよね。兵力運びましょう。ついでに室戸港で運ぶ場所は佐渡原城に集合させましょう。うんうん、歩兵は誰も言ってねえか。うん、だったらそうだな、印籠さん、六角斎藤、他も伸びてんね。あとは築城もやりたいな。2万ね。兵糧攻めはやろうと思えばいけるけど、敵の軍勢が来るか。やめてほしいな。どっから来るの。そんな強くないね。そんな強くない。多分大丈夫だと思う。あんたらってさ、そうだよね、結んでないよね。だったら技法の嵐でいけるわ。で相良さんそっちでいい。でぼちぼちできるでしょ、貿易。日本刀が足んなくなるか。まあ異様でいいです。それだったら取引で日本刀集めましょう。うん、ぶち込んで日本刀
民の名刀が手に入れば全然勝てない相手じゃないから大丈夫。櫓もできたしね。技法飛ばせられるか。カイソン、こちらに戻りましょう。奇襲かけれるもんならかけよう。あんたか、ちょっともうちょっといい人いないから。奉行も一度中断。技法かけれるもんならかけましょう。今攻撃されるとちょっと辛い。オッケーオッケー、技法オッケー。収穫入ったからまあいいわ。変えた方がいいんじゃないですか。多分勝てないよ。なんでそんな攻める気になったのこいつら。どうした、なんか悩みでもあんのか。オッケーオッケー、いいね、さすが忍者。てか島津がもう弱いんじゃない。あんたら同盟相手もいないか。でもそう、やっぱ強いんだよな島津って。基本的に民の名刀が手に入ったタイミングで我々も出陣しましょう。今が遅そう。あ、ごめん、そこまで言ってたのに。土佐水軍衆にやられると思うから帰ってきて。承知。お味方の部隊、あ、やられてるわ。壊滅しました。本当にやられてるわ。板島に帰るとこれ土佐水軍衆多分彼ら倒しに行くな。で、ひょそういうことか。それは想定してなかったな。移動で、深見さんも移動で、油積みなど。で、さらに、ここの兵力、あれ1万6000もあったっけ。まあ、大名に運ばせましょう。2万ぐらいで攻めれば余裕で勝てると思います。先に四国荒らしましょうか。次はオランダ。やりたいね。まあ、そんなにないから、今タイムでいいわ。で、ここ奉行でやってるか。OK、いいです。みんなやることやってるよね。丸目は多分役に立たないから、とりあえず佐渡原城で、ここで歩兵係を。赤池さん、そうだね、そうだね。まあ、そうだ、微妙だな。木脇さんでいいわ。あと、築城もさせよう。ガンガン運ぼう。その兵力も運びましょうか。ちょっと、順序悪いけど。で、兵力を運びましょう。前進。いや、そんないかんでいいぞ、そんないかんでいい。兵糧はあるの君たちは。あるか、さすがにそれは無理か。はい、まあいいです。で、まだ養成期間はある。もうないか。だったらもう一発かけよう。お任せください。まあ、築城をやってる暇人が結構いるので築城させましょう。400で承知いたします。うちの牧場、うん、ここも合わせていいわ。もうちょっと。で、大名は何かと死んだら困るので佐渡原城で、ここで目標を合わせましょう。はは。多分また援軍要請出すと思うんだ。築城ね、うちのこと狙ってるのは確実に。まあいいんだけどさ、出すでしょ。あるね、室戸港防衛ね。なんでまた行くはずなのでそれでいいです。その隙に取りましょう。だったら誰かしらに暇なやつ、船館室戸港にセットして集計点こっちのでいいわ。うん、岡本さん移動で中止場、上村さんは油積港。それでいいかな、大丈夫かな。そういえばあんたらとの同盟切れるんだっけ、そのうち。忘れてたけど。あと5ヶ月か。まあそのうちまた倒すから、ちょっと待ってて。混乱と組ませる意味あるかな。まあいっか。室戸に合わせない方がいいね、こっちは。行け。板島港に向けて出陣します。混乱軍団、深見さんパセ。攻めてくることはないでしょ。大丈夫大丈夫。ギリギリまでうちの領海内で行こう。士気が下がるんで、敵の領海だと。え、数大丈夫かな。同盟相手どこと結ぶか、ちょっと考えるか。竜造寺と結ぶ。竜造寺と結んで有馬取る。でも竜造寺をそもそもうちが欲しいっていうのもあるけど、
承知しようれ、うん、混乱させれば負けることはありません。兵糧は25,000、まあまあそれはあるか。ちまちました戦い遅いし、長宗我部が援軍出したね、まあ、それはいいんだけど。すごいことになってるね、何これ。おお、いやでも結構粘ってんね。いつもだったら織田さんを兵糧攻めにするな、私だったら。邪魔なやついるけど、城内に突入しました。そうだね、そしたらこいつも倒しながらで、いや結構ダメージ受けてるから、そのまま一気に行こう。こんな、いいねいいね、板島湊制圧できました。で倒しましょう。まあ普通に倒していいわこれは。敵部隊、さて壊滅しました。来たか四国地方。まあ混乱持っていきますか。あ、コブでいいわ。黒瀬城か。まあ、黒瀬城に向けて水陣で、まあ、柚木にも加わせましょう。罵声、まあ、負けることはないから行きましょう。かしこまりました。相良さんも水陣しましょう。あんたら黒人種結んでないね。 OK、 あ、もういいです。歩兵もやってる、やってるね。大量に建設したからな。ニーロさん普代でもいいけど、まあまあ制圧してからでも十分か。でその後中村御所もちゃっちゃと取りましょう。肝付家との同盟1ヶ月、うち攻めてくるかなあいつら。かしこまりました。どうかね。前進、急ごう、時間かかるぞ。行け。やっぱりさ、武田が全然伸びてないね。まあ、ここも包囲でいいです。制圧したら長宗我部と同盟でもいいかな。長宗我部って今強いのかな。肝付家との同盟が終わりました。OK、完全に包囲しました。一応兵力運んどく。さすがに攻めてくるかな。一応運んどくか。あんな奴らに攻められたらムカつくし。次柚木取りたいな。柚木だったらあえて佐伯湊残してますんで、ここ攻めるふりすれば、うん、こっから援軍、なんだこれ、ハイエナか。捕らえたり、ハイエナはどうでもいいわ。一応軽く投与しましょう、そこまでいらないけど。農民ね、黒人衆かと思ったら農民なんだ。いいけど負けるからやめといた方がいい。で契約は何かある。技術何、兵器はいらんわ。村上武志いる、いるか。え、協定で四国国人衆結びましょう。あと土佐で同盟で、どうしようかな。同盟相手はできれば龍造寺、龍造寺、うん。北条、あんたらは、ああもうずっと結ぶか。おお失敗か、珍しい。え、協定で四国国人衆頼むね。皆さんはやることをやってますか。あんたら同盟結んでないよね。あ、結んでるんだ、そういうことか。あーなるほどね。龍造寺速攻で取れるんだけど、やってもいいと思う。龍造寺取ろっかな、どうしよっかな。国人、あ、そっか、ごめん、あ、また失敗か。ニーロさん普代にしましょう、うちの負け城。ニーロさんで羊人で、こんな奴ら負けるわけがないから倒しましょう。おめえら誰の差し金だ、何しに来た。民の御用とあるから負けることはない。敵将捕らえたり、本当に何しに来たんだ。これ何やってんの。あ、柚木城、まあそうなるかな。で羊人で、そしたらそうだね、先に中村御所に向けて出陣しましょう。え、協定まだ無理か、まあいいや。他にも武将強い人いるから出陣しまし
で目標をそしたら大村城に合わせましょう。大村城に合わせて、でそしたら龍造寺が大村城に援軍に行くので兵糧攻めができる。でそのまんま中継点は中村御所。多分隣接してるし援軍要請出すと思うんだ。協定四国国人衆、これは頼むね。そろそろ変換ね。はいはい、どうも。頼むぞ。 OK、 ぼちぼち契約も結びたい。朝織物、日本と朝織物、オランダをやりたいんだよな。イギリスでもいいね。イギリスも欲しいわ。援軍要請出すでしょ。そうそうそう、それでいいわ。そしたら適当に、歩かせて、で龍造寺の兵糧を終わらせよう。でこれで大村城終わります。またあいつら黒人衆結んでる。大丈夫か。黒人衆結ばれてたらたまにそれでやられることがあるんで、そこだけは要注意。ハイエナ買わないじゃん。あんたらってさ、これ帰り道なくなるぞ。ここ制圧できないと。大丈夫か。帰ったね。あ、攻められたから帰ったんだ。まあ守りきれるとは思うんだけどね。どうかね。黒人衆とも協定結んでますんで負けることはないと思う。うん、威力的にも余裕だね。来たね。うちにとどめ刺さしてね。横取りはやめてくれ。 OK、 いいな。変えなくていいぞ。どう。おお、ゆずきが終わるか。おお、長宗我部さすがに強いな。これ何。ハイエナ、ゆずき城。ゆずき城超忙しいね。うん、いやすごい対決だね。黒人衆も混ざって。まあこれ龍造寺守りきりそうだね。いいです。よう失敗すんな。肝付城どうしようかね。肝付き、お味方が城内に突入しました。契約でイギリス行けるでしょ。まだ無理か。肝付城どうしようかな。悩むな。OK です。中村御所制圧できました。一応ここは土井壮さんという非常に素晴らしい武将がいますんで、彼と元山さんでいいわ。で暇な奴ら適当にここら辺を集めて技法よけに使いましょう。無理じゃね、制圧できんの。うちも攻められたら困るから一応。で2人はまあここだな。陸上できたから、お工場は必ず制圧はできると思うんだ。え、ボヘ。みんなやってますか。まあやってるね。あ、死ぬ。味方の部隊。まあいいわ。壊滅しました。どうすか、村中。兵糧攻め3万、一気に減ったな。まあやろうと思えば取れそうな気がするわ。うん、板島の兵力も持ってきましょうか。ニーロさん。板島、あ、総合さんも行くんだ。ゆずき終わりそうだな。ってなると長宗我部うちが取れるね。やったね。で同盟相手どこにするか。3000、村上武雄氏がいるんだよね。制圧してもいいんだけどな。先に長宗我部取りたいよね。これだったらね。北条どっか結ばないかな。うちとうちと長尾伸びてんな。なんで伸びてんだろう。農民と遊んでるか。不気味不気味。うち攻めてくるかな。24000、まあ兵力貯めてればなんとかなる。契約でイギリス進めましょう。櫓の威力が上がるし、海上戦でねそのうち役に立つんで。なるほど、島津が攻めるんだ。だったらうちもお邪魔しようかな。ね、これね。島津取れるね。2万4000、合わせて4万。誰もいねえのか。誰も防衛しなかったの、ここ。それはちょっとひどいね。元山さん。あと、呼び寄せで。相良さん。先島津だな。まあ制圧は、でも、
悩む、両方取れるんだよな今だったらな。まあいいわ、お工場に向けて出陣します。どうも、島津取れるよ。深見さん単品でいいわ。かしこまりました。技法よけ適当、この辺りでいいです。で、歩兵しましょう。あ、これ制圧できないかも。あ、総合さんできないね、確実に。士気がなくなってるわ。逆に元親がおそらく伊豆騎城にいると思うんで、そうなると歩行場のね、上司が弱くなるんで、うちにとってはラッキーかもしれない。ね、吉田さんとかだもんね。キラさん上司っていうぐらいだから。おお、誰？深見さんか。深見さん食らうんだ、珍しいな。まあ殴りましょう。おお、なんだなんだ。おお、すごい竜造寺、どこまでおんだお前は。負けるぞ、大丈夫か。いや分からんわ。堺小二州、違う、博多小二州。奇襲だけ気をつけよう、多分来るから。コブだけは常に誰かしら確保しとくか。博多小二州 OK、 いいね、最近冴えてるね。まあ、それはいいです。お味方が一発こんな入るから、入んねえか。突入しました。技法よけがいい感じに効いてる。桃地さんか、はいはい、お工場ね、制圧できました。さてさて、あ、行くね、頼むぞお前ら。あっとダメだ、ありゃ。そろそろ軍団も任せたいな。これは毛利か。まあ今治は終わりそうな気がするね。伊豆騎城、うちも一緒に行きたい。どうぞ。うん、技法受け何人か出すか。どうも。で、出陣で。あ、役職入ったか。守護になったか。韓国飛ばせるようになるな、これで。ワンチャン長宗壁に対して幸福で倒せる可能性がある。技法受け出しておきましょう。その間に出陣で、まあ、川の位置を取るか。取り込み中だけど。承知しました。まあこんなところだね。承知いたしました。あ、目標こっちでいいわ。お任せあれ。河野家、まあ終わるか、それは終わるわ。まあ歩兵もやってくれてるよね、大丈夫だね。兵糧ないんじゃない、雄三寺。そろそろないね。うちがちょっとやりすぎたかもしれんな。あー、取りたかったな。うちの兵糧攻めがちょっとやりすぎましたね、完全に。頑張れ頑張れ。ダメそうだねこれ。大友か。まあまあ島津じゃないだけマシだな。結構来たね。終わったか、残念だ。三好長吉いる？こんな入るかな。入るね、オッケーオッケー。まあそっちはいいわ、長宗壁うちは優先勝負。城内に突入しました。いいな。松永久秀とかが普代だったら。あ、ハイエナね。あ、援軍か。あんたらさっきも戦おうとしてなかったっけ。ほな野戦に持ち込んだ方が楽かもしれんな。日本めっちゃ受けてる。お前も巻き込もう。いいねいいね。で、役職新設で、ここどうぞ。ご帰宅？ご帰宅だね。毛利でも攻めようとしてんのか。逃がさない。逃がしません。まあこれは楽勝に取れるよね。
賭けです。捕らえたり、兵力そこまで減らすことができてないか。うん、将兵、まあ少し待つか。いいな、うちにさ流れてきてない誰か。ねか、技法よけ頑張ってるんだね。忘れてたわ。引き抜きどう、桃地さんあたり。流動したかの、あ、いけんじゃん、もうらい。流動したかの、大友家ん、どういうこと、あ、これどこだ、どういうことだ。引き抜きいける、鍋島とかいけるでしょこれ多分。流動したかの、まあ、もらえるもんもらうか。こっからいけんの引き抜き、どういうことだ。まあいいわ、仲間になりました。やったね、竜造したからも仲間になったわ。でどう、鍋島直しげ中世791か、ワンチャン狙いたいところだよね。いけるか、もらうか、もらうもらう。佐伯港にいいのかってことだよね。まあいいわ、なんでこんなにうちに節の根抱かせた。まあもらえるもんならもらいましょう。責任者衆に切り替えたんだ。まあいったね。まあ鍋島直しげは93あるから、しかもギリがたいからなあいつな。あ、まあ他はないか。 OK、 そしたら適当に、まあ、技法受けそうなやつ、まあ、丸めだな。あとこの辺りもらって、同盟相手島津ね、年式銃か、使う予定ないしな。まあいいわ、ちょっとさ責任者衆きついね、あれ。あれきついね。で編成、お工場も OK です。さて出陣しましょう。とりあえず技法余興何人か出して、あの責任者衆はきつすぎる。まあ、ここら辺出しましょう。で普代に竜造したかのぶを、八代城どうぞ。で出陣します。出陣で伊豆城に向けて出陣します。承知しました。まあここら辺組ませて、これなら負けないでしょ。うん、技法余計も出してるから大丈夫だと思う。停戦しません。兵糧ないの？あるよね。みんな歩兵はやってる、やってる。まあ、これぐらい兵力貯まれば、島津あたりは余裕で勝てるか。まあ、奇襲食らうわな。もう一発作るぞ。激励。とりあえず殴りましょう。うん、これ大丈夫だ。黒人衆も来てくれたので変換ね、はいはい。まあ OK、 いいやつか、やるね。まあまあ大丈夫です。罵声か、今回罵声持ってたんか。お前もうちょっといい、あー、はい、これは解放でいいです。まあ大丈夫だね、ゆずき城制圧は大丈夫。どっから技法受けてんのこれ。ハイエナか、確実に。違うか、なんで変換、はいはい、まあ、これでいいわ。うん、利休ね、どうも。伊豆城制圧、よう捕まんな。韓国調査部入るね、 OK。とりあえず長宗壁を仲間にすることができますと。で編成、これいいわ、あげる。で編成でお工場で、まあガンガンね、足軽学者を建設していきましょう。長宗壁 OK。 授業で元しか、あと軽く加増でここら辺加増しとくわ。
遅くなりましたが、やっと足軽技術のね開発に着手できます。技術で足軽学者、まずはこれと、あとは適当にぶち壊す壊す壊す、職人町建設、職人、まあ職人、まあ通り、もうようわからんから全部職人町でいいわ。知りません、職人町でいいです。で協定で自社種協定、あこれもいいです。協定で自社種、無理か、結びたいな。おお、肝付きが暴れ始めた。反抗期だな完全に。移動で人質城で熊本城に統率の値が高い人、投射費、うん、川の上はいいか。そうだな、高層壁、まあこの辺りもらいましょう。 OK6 万で島津を取りに行きましょう。変化ね、はいはい、1時間急ごう。協定結べるもんなら頼む。で協定でもう責任者集でいいです、結びましょう。責任者で編成でどうぞ。ゆずきもいいです。人いる、まあ、頑張って登用もしてるか、大丈夫かな。 OKOK、 いいね。契約はなんかないか。取引で乱包囲を進めたい、オランダ朝織物、まあ溜まってんね、さすがにね。でこの兵力全部持っていきましょう。一度人質に運びます。前進、行け。どうっすか、5万で、まあ負けないな、さすがに5万だったら負けないな、さすがにね。なんだあれ、買ったか。オランダはお茶ね。足利家、とうとう武田が動いたか。兵糧攻めはできないしね、もう無理だ、これ以上は無理。頼むぞ、そういうとこだぞ。取引お茶で OK。 協定で責任者種無理か。薩摩忍者衆との協定切れ、これやばいね、必ず結びましょう。うん、印籠さんはそこで待機でいいや。そうだね、そしたら八代もうできる、足軽学者あと6日かで、わらじを建設しながらなんとかやってこう。で契約でオランダ進めます。これさ、職人町ごめんね。ゆずきさ、職人町あっても君たちさ、あんまりやる気ないでしょ。もうちょっといいものに変えた方がいいよ。で、そしたら、暇なお工場のやつらに、まずは足軽学者を大量に建設させる。お工場は歩兵はしなくていいです。その前に、わらじもやりますか。89日、早いね。こんなにいるか。こんなにもいらんか。内製をやりたいんだよな、内製。まあなんか壊された時用に一応やっとこう。やる必要はないと思うけど。協定で責任者種、これ結んで、結び終わったり出陣。うん、大友が急に生きり始めた。46000、九州はさっさと取ろう、兵糧あるし。貿易やってる？やってねえわ。うん、まあそれでいいわ。奉行誰かしら、あまあいいメンツだな。責任者も OK、 いいな、北条と同盟結びたいな、結びたいよね。有馬家、大友ね、大友伸びる可能性は大いにあるね。
戻ってきたら深見さん。オッケー、戻ってきたので出陣しましょう。前進。とりあえず泉城に向けて出陣します。前進。もうここは遠慮しないでいいよ。行け。ガンガン行きましょう。行け。ここからうちのターンだね、完全に。進め。内政やってくれてますか。人がいないか。暇なやついるでしょ。ここら辺もう使い道がほぼほぼないのであげるわ。川の上もこんないらないね。丸目は取っとこう。急に襲い始める。木下さんか。いやー、騎馬鉄砲とかやばいやつ持ってるやつがいるわ。お味方が城内に突入しました。まあ一度みんな貯めておいて入れた方が楽かな。市場って結構防御硬いんだよね。まあいいか。コブ混乱、わらじが入ったか。オッケー、入るね。いいねいいね。ここで鉄砲の数を削ることができれば楽だ。そしたら皆さん移動しましょう。移動でここでいいです。呼び寄せて そこそこの統率の人、赤池さん、悩む。福留さんか。まあいいわ。これは棒の罪だとね。弓だからそのまま行きましょう。ここで大友が来てくれるのがでかいかもしれない。そのまんまさ、大友家ここで兵力減らすことできるわ。内城に向けて出陣します。島津は楽勝だ、ここまで来れば。承知しました。あとはどれだけ急げるか。行こう。で、技術で金細胞。倒しちゃっていいよ。実心剤。 OKOK、 捕獲でいいです。停戦しません。あんたらが停戦要請か。斎藤家が室町御所。なんか斎藤伸びてんね。何万人何ぽい。 OK、 契約で他ないか。兵糧は結構あるから、キイダニとかそっちの方も攻めたいよ。同時並行で。 OK です。内城を制圧できました。肝付き終わる。肝付き。なんで肝付き終わるの。まあいいわ。なんか肝付きが諦めるみたいです。こんなに兵力あんのにね。意地ちょっと張ったけど諦めてくれた。まあ坊夏に関してはそうだね。坊夏取りに行こうか。あれ、バグった。危ね、バグった。今動かなくなった。なんだ声。また録画できないとかならないかな。大丈夫かな。韓国島津終わる。いいね。で移動で、ここも編成でいいですね。編成にしましょう。OK です。島津終わりました。であいつら捕まると思うから、助けに行きましょう。しょうがねえな。棒の罪だと。まあ、適当に組ませて。あ、でも強えか、こいつらも。行け。島津義弘もいるもんね。行け。一瞬多分隙ができると思うので。縄文が破壊されました。多分ね、一瞬隙できるから、その時に逃げる。OK、この時でいいわ。で移動で皆さんお工場に移動しましょう。危なかったね。で軽く加増は必要っすか、まあ、特に大丈夫かな。島津義弘にどうぞ役職と。今度からガンガン戦ってもらうから。行こう。黒人種いるか。で編成、ここら辺もいいわ。ちょっと帰んないでもらえないかな。はいはい。で普代に、まあどこでもいいんだけど、泉城普代に、カジキに
どうぞ。川の酔いは。こっち来る予定はなさそうだね。イエス入ったか。立花同説。かまがま、いけいけ。負けることはない。結構強いね。なかなかさすがに同説強いな。てかさ、技術やってないでしょ。三元槍。まあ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 、ボーナスは大丈夫そうですね。急ごう。だいぶ武田が荒れてるから。OK です。将兵1万3000あるから、この兵力そのまんま出陣で、あ、そうだな、せっかくだ、九州黒人衆倒すか。まあこの辺りでいいです。で、移動でお工場の方々、義弘実震災、あとはまあ高橋さんもらうか。まあ目指すことは佐渡原城、輸送型で行こう。6万ね、貯めたね。あとは兵糧が必ず問題になるんだよな、ここまで兵力を貯めると。まあ取れるでしょ、九州国人衆倒そう。倒してそのまんま一気に進軍しよう。契約なんかいける？無理か。うん、技術開発もやってるし、今のところ順調だと思う。同説は絶対ダメ、危ない、その人。うちか、うち結んだところでね、参加する人そんな強くない。棒の津、あー、関船か。まあ、カウンターで取れるから、そのまま行かせましょう。援軍来そうだな、自分の味方から。これいいわ、やんなくていいよ。船屋方に向けて出陣。末春方、熊本城、忙しいな。この兵舎が壊れるのはちょっともったいないけど、まあいいです。そろそろできます。47日ね。誰か死んだな、アマゴ。うん、ここら辺でちょっと待機でいいよ。ここら辺でいいです。ご帰宅。即帰ったなあいつら。うん、ちょっと兵糧のヘリもったいないから、先に九州黒人衆倒そう。まあ負けることはないと思うんだよね、三元槍もそろそろ手に入るし。敵部隊壊滅。まあ、島津義久が、義弘がいるからね。敵部隊壊滅しました。オッケー、混乱させたので、オッケー。敵部隊壊滅。敵部隊三元槍入ったか。技術で42か。没収で誰かなんか持ってる？持ってねえわ。適性高い人。SAA、丸目もいるか。お工場は、うん、誰かしら連れてこよう。福留さんで、あ、丸目でいいわ。OK、そのまんま。もうあとは大友倒そう。こっちはほっといていいね。末春方の暴走が甚だしい。協定で自社衆協定、あー協定やっちゃダメか、まだダメだな。順番逆の方が良かったな。義弘が受けるか、やるね。まあ負けることないから頑張って、やな方がいいね。あんたらは結んでんの？結んでるか。義弘超ウケるね、珍しい。味方が城内に突入しました。技術で十文字あり、あとはそうだな、同説か。まあ、そんなもんでいいです。そしたらそのまんま大村城を目指して、1人高橋さん1人で十分でしょ。
襲ね、やるね。誰？成馬さん。そんなやつにやられるの。長い長い。もういいや、制圧していいわ。時間かかりすぎる。まあ大丈夫そうだね。村中は大丈夫。ちょっと時間かかってんだ。なんだ、しつこいな、お前は。敵将捕らえたり。敵将あれ。やめろ。あ、よかった、どうせよかった。どうせ撃ち取ったら、ぶち切れさ。何してんだ、てめえって言った。橘山城、行きましょう。誰だ、西園寺やるね。お前がやったのかい。壊滅しました。城門を突破しました。韓国はまだ通んないよね、さすがにね。韓国でどうすか。あ、大友通るか。いいね、早くて話が助かるわ。いいね、いいね、素晴らしいわ。じゃあそのまま君たちみんな大内行こう。キーダニに向けて出陣します。まあ君たちもキーダニでいいです。ちょうどいいわ。まあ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 、失敗することはないと思うから大丈夫。武田の伸びはどうかな。技法誰から受けたの。鍋島直茂頼むぞ。なんだこいつ。てめえ、しょうがねえ。じゃあちょっと海藻雲とか行くか。韓国でもう諦めて。相性悪いんだ。まあまあ、仲良くやりましょうよ。オッケー。まあそれはもうもはやね、多分島津義弘だったらさ、韓国っていうより脅しだよね多分ね。どうせつ鍋島直茂、いいね、いいメンズが入ってきた。ちなみにさ、同盟とか切れてる国あります。内政を進めたいんだよな、内政やってる国がね。そしたら授業で立花の同説どうぞ。あとは鍋島直茂もどうぞ。で、出陣します。つえメンツになったな。一気に行こう。キーダニ、鍋島直茂も暇だと思うけど出陣しよう。任せよ。まあ、負けることはないね。敵将捕らえたり。さすがに解放。どんなもんな。3200下関か。協定で一応のじます。無理か。まあいいわまあ無理、無理ならいいよ。聞いたにも韓国で終わるんじゃない。末家終わんねえか。まあ、つぶてもないから何も動かさなくていいわ。城門を突破しました。内政学者があるのが素晴らしいね。ここ制圧してこの中に兵力入れて、そうすれば多分韓国で終わると思う。 OK です。よう捕まんなんだわ韓国。さすがに終わるね。 OKOK、 九州が終わるぞ。ちょっと時間かかりましたが、韓国で末家。 OK、 なんかやってんなこいつら。呼び寄せで政治の値が高い人、大友宗麟、まこの辺りを呼びましょう。末春方はいいわ。で、重要で末春方で出陣しましょう。まあもうメンツはもう抜群に強いでしょ。あとはここからいかに時間をかけずに制圧していくかだ。進め。出陣部隊数も少し減らしていこうか。進め。まあここら辺適当。あ、まあいいか。あ、役職あげたいな。前進。 BGM が変わりません。気になります、非常に。斎藤伸びてんね。あ、そうか、ここごめんねうちのうちが拠点だった、ごめん普通に勘違いしてた。下関港に向けて出陣します。ちょっとね、このゲームさ、私今やってるじゃないですか。一本撮りじゃなくて、これ4回目ぐらいなんだよね、挑戦したの。なんでね、ずっと喋りっぱなしなんで、ちょっと体力に影響が出てきてます。
うん、まあいいや、月またいだらいいです。 OK、 高橋も来たね。寺社宗協定、あとは寺社宗協定、兵糧関連を一気にやっていきましょう。まあ契約もやりたいけど、まあ無理か。水雷声から早めに制圧してくれ、増田さんが入る前に。素晴らしい。 OK、 下関ようやった。で、出陣でガンガン行こう。山口館に向けて出陣します。カイソン、承知しました。で、あとはスイ、あ、ちょっとツッコミやすがいなくなった。承知。まあ、この辺り行こう行こう。 OKOK、 あとはそうだな、軍団だな、編成。もうこれも全部軍団でいいです。ガンガンやることやってくれればそれでいいです。いいねいいね。里見武田降伏が、とうとう武田が港を持つようになったか。とはいえもう遅いけどね。十文字ってまだだよね。そうお前、あと7日。 OK、 毛利元就ってやっぱすげえなこいつ。ガンガン決まってくるわ。技術で内政学者。お味方が城内に突入しました。ちょっと待って、ああまあいいわまあいいわ。で、出陣で次は中国国人衆協定、中国国人衆倒して協定を結びましょう。承知しました。聖春方海総運、承知。まあこんなもんでいいです。敵の軍勢が山口館に向けて出陣。じゃあいいわ、そっちから待って、まあ、先に黒人衆倒すか。どんなもん、高本と吉川元長か。どうも。十文字も入ったから今までとは比べ物にならないぐらい強いぞ。まあ余裕ですよね。 OK、そのまま吉田小龍文字に行きましょう。しました。高橋さん一応修復。あ、黒人衆よかった、今仲間にしたばっかりなんだ。毛利兵糧58000、内政学者が入った。うん、全然ないか。だったらもう足軽学者は必要ないので、これ全部ぶち壊して内政学者に変えましょう。あとは内政学者ってどこに落ちてるかな。毛利は弓だよね。まあ適当でいい、これはガンガン行こう。元近も前線に出したいな。まあまだいいわ。あとは南蛮貿易のオランダをやって、馬車を手に入れて輸送隊にね、軍団にガンガン前線に輸送させたいと思ってます。帰るよね。そうそうそう、それでいいわ。まあ技術で言えばうち、あんたらはそんな育ってないわ。毛利元就ってすげえな、感服するわその強さ。あのさんやべえな、やっぱ前進。違法させないようにしよう。まあうちの洞窟も十分強いけどさ。黒人衆が相当ストップ。食らったね、全員か。やるね、やるな。兵糧がないか。まあもらいますか。これやべえぞ、コブ絶対持っとこう。また混乱来るから。あ、来ねえか、よかった。オッケーオッケー、捉えたり。きついね、弓戦法は怖いわ。味方が城内に突入しました。1壊さんでいいよ、どうせ。混乱は 100% 効かないから、あ、まあ、もういいわ。やめろ、怪我もするし、たまに打ち死にもするしさ、強すぎるんだよね。怖え弓、やめろ、怖えよ、やめろ。こんな入んのかい。
毛利元就出陣してるのかな。まあ、ちゃっちゃとじゃあ取りましょう。 OK、解放でいい。いやーさすがに強かったな。出陣であんたらは多分野島港に行くので失礼しましょう。承知しました。うんうん大丈夫かな。一応出陣。嫌な予感がする。1時間29分急ごう。承知しました。誰だこれ誰か肝付きのおじさんが奇襲してくれて失敗したんだ。やめろ怪我すんな。毛利やだ。ああ強いな。毛利は本当に相変わらず強いというか危ないというか。オッケーオッケー。韓国はもちろん取んないよね。オッケー。お味方が城内に突入しました。オッケーオッケー。そしたら出陣で地震祭。義弘と同節で2人で合算ソラジオ行きましょう。同士打ち。いるよね鍋島直しげ。出陣で岡山城に向けて出陣します。それ大丈夫か。それ大丈夫か。養分なんないように。任せあれ。大丈夫か大丈夫か。どう思いますこの人で。技術でそろそろ2期作いける。何しに来たのか大先輩ひどいな。激励飛ばしてもらってるくせに全然役に立たない。そうそうですか。残念だよあんたには。あもう名馬。名馬は欲しいね。1万2000か1万5000。結構兵士あんのかじゃ。まあ、編成で任せましょう。頼むぞ。で、契約でそろそろオランダかなイギリスやるか。いいねいいね。え日本と協定で境初日を結んでちょっと急ぎたいね。オランダあたり馬車を急ぎたい。戻った方がいいんじゃないですか。 OK あとは韓国で終わるな。境初日 OK 金銭でいいです。で取引でオランダぶち込もう。韓国浦上さん悪い。おっと諦めの悪い男だね。宇都宮家急ごうか。結構進んでるな。取引でなんだ朝織物。まあこの辺りぶち込んでガンガン前線に運ぼう。落ちろよ。 OK で出陣しましょう。次目指す拠点は姫路城に向けて出陣します。これ2部隊に分けるか。岡山城で大量に農村を建設したいけどもう時間がそんなないからガンガン行こう。シールド OK 契約でオランダちょっと今頑張ってるわ。 OKOK 韓国毛利いけんのあいついけんのかな。で編成で出陣しましょう。鳥取城で契約でオランダ。韓国で毛利。元近なら大丈夫だね元近ならあんまりさっきの彼は信用してません。オランダが OK で貿易で日本と海村出陣しましょう。橘同節とコンビでガンガン前線。
まあ期待はしてないわ。うちには元親がいるから大丈夫。さすがでございます。で編成、毛利の方々はうちが預かるわ。こいつら弓部隊で出陣しがちになるからあんまりね好きじゃないんだ。お工場、金がやべえな、金がやべえ。うちで管理。まあ変そうだな、方針でお金くれ。兵糧もでも結構あるか。時間を考えたら余計なこと考えずにガンガン出陣した方が早いな。二技作が入った。あと品種改良、まあ官兵衛がいるからな、なかなか計略とかは入りづらいだろうけど。戻ってもらっていいですかね、その将兵欲しいんだ。オッケーオッケー、うん、いい感じですね。黒人者暴れてんだ。4万6000か。本願寺に対しては少し姫路城でクールダウンしましょう。で呼び寄せで盗撮高い人、元近、毛利元就、吉川元春、この辺りをもらいましょう。で毛利元就には役職、元近ももうちょっと強くさせて、島津義弘で甲斐もいい感じのやつあげるわ。 OK、 ちょっと待っててね。 OK、 鳥取城制圧できました。軽く将兵回復させたら出陣。弓の基準に向けて出陣します。承知しました。そうだな、岡山城ね、ちょっとさ、下津井湊の方でいっか。全員岡山城に行って、とりあえず農村だけ建設してもらっていいかな。あ、勘弁脱走。ぶち壊して勘弁脱走か。ちょっとやだね、強いからな普通に。でも登用してる時間も惜しいから、農村だけやらせてくれ。やっぱりね、多分終盤になって兵糧が切れる可能性があるから、うん、一応やっといた方がいい。ただこれでな、時間結構食うからな。もうこんなもんでいいわ。将兵残りはこんなもんならいいです。行きましょう。石山ごぼうに向けて出陣します。食いますか。どっちかちょっと心を持たない。まあ出陣、木津水軍衆と協定結ぼうかな。お任せあれ。協定で木津水軍衆これ結びましょう。あとは機内黒人衆と伊賀忍者衆、伊賀忍者はちょっと強気の方がいいな。石山の坊主どもに技法を浴びせられまくる可能性があるから。剣女か、剣女がいるんだ、嫌だね。伊賀忍者ね、まだ行かなくていいわ。よし、機内黒人衆 OK、 伊賀忍者も OK。 そしたら行きましょう。うちね、はいはい、しました。鉄砲は貯めてんな。まあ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 、元近も受けるんだって。誰がやってるの、官兵衛か。こっちは大丈夫、もう何も気にしなくていいよ。一発混乱ぶち込んで終わり。お味方が城内に突入しました。弓の軌道早っ、制圧できました。編成、そしたら次旗の家行きましょう。出陣で旗の家、あ、旗の家じゃねえよ、そうか、斎藤か。で協定で水軍衆協定、敵の軍勢が我が領内に向かって出陣しました。馬車ね、馬車が入ったので、方針、方針でも好きに全てやっていいわ。進む。時間かかりそうなので任せる。
ッケーオッケー、ここは一気に行こう。絶対負けてはいけないぞ。毛利元就がいるからね。帰った、ご帰宅あ、無理か。協定頼むよ。1時間34分か。ちょっと時間が結構差し迫ってますな。編成でいただきます。戻っていいよ、ニーロさんも戻っていい。なんでこいつら、何がしたいんだお前ら。はいはい、石山がそんなに恋しいか。何、うち帰りながら撃たないでください。はた迷惑の人だな、相当迷惑だよ。奇襲かけてもいいけど、まあいいわ。敵の軍勢が石山ごめん、無謀だそれは。それは無謀でしょ。何しに行くんだ。出陣で承知、まあ行きましょうか。承知しました。2部隊に分かれましょう。ちょっとな、心もとないんだよな。お任せあれ。竹中半兵衛とかに技法めっちゃ受けそうな気がする。退却、成功したので進軍で鶴ヶ港。で出陣しましょう。もういいわ。お任せあれ。品種改良が入ったので、もう兵糧に関しては大丈夫だと思う。オッケーオッケー、行こう行こう。捉えたり。これは何？お、まあそうなるわね。まあ境に関しても問題ないか。城門を突破しました。オッケー、いいね。時間かかる？うん、編成。かかるようなら編成で任せます。しもそうだよ。あの坊主大変だな。韓国で通るところはないか、さすがに。酒井制圧ね。で編成でもらうわ。で出陣しましょう。目指す拠点は水上に向けて出陣します。でこっからも岸和田行きましょう。岸和田城。で編成。退却。ガンガンこちらは進軍。承知。一条谷城に向けて出陣します。承知しました。敵将捉えたり。おとちか心配かな。大丈夫かな。相手4万なんだよね。松永久秀は絶対だ。ここら辺叩いて黒人衆でいいわ。敵将。捕らえたり。うん、まあさすがに韓国はまあ通んないか。契約なんかないか。敵の軍勢が我が領内に向かって出陣しました。石山ごぼうに向けて出陣か。じゃあこれ帰ろう。ちょうどいいわ。進む。黒人衆で削りながらその間に帰ればいいわ。間に合うでしょ。竹中半兵衛、赤井直政、斎藤義達、強いね。上杉伸びてる。城門を突破しました。あんたらは足軽技術、まあぼちぼち開発してるけど港は見てないからね。わざと制圧させましょう。行け。1万5000か。川之江城も、任せます。いいです。浮田直家って言う。違うか、大丈夫。韓国で朝倉終わるでしょ。 OK、 朝倉家が終わります。早く制圧してもらっていいですか。打ち取ったり。承知。やってんね。お手軽簡単だよ。金がないね。
金か、はいはい、金。オッケー、岸和田城を制圧できました。こいつらってさ、水軍衆協定結んでないよね。オッケー、巻き込めばいいわ。ここで戦おう。朝倉織家、一生都市こんな範囲に届くんだ。隠れながらもう一歩。まあそれでいいな。韓国で筒井終わるでしょ。終わんねえか。だったら出陣で鍋島でいいわ。筒井城に向けて出陣します。多分途中で終わると思うんだけど。で、出陣しましょう。朝倉総敵も仲間になった。まあ軍団に任せてもいいんだけど、とんでもねえ数だな。じゃあ、移動で一条谷城朝倉総敵、授与でどうぞ。役職もあげるわ。いいです。で、出陣しましょう。承知しました。 OK。サンキュー水軍衆、ちょっと判断良かったね。珍しく私にしては珍しく良かった。あれ、さっき結構兵力なかったっけ。どこ運んだ。鈴木も一緒に。お味方が城内に突入しました。まあこれわざと取らせましょう。どうぞ。石落とし。で、粉。あ、はい。突入しました。まあまあ余裕でしょう。ここで倒せば楽勝だな。戻ってもらっていいですか。早く戻った方がいいよ。任せ終わり。なんだなんだ。あ、これは大丈夫。元気にやってる。ここも楽しそうだな。編成。オッケーです。うん、楽しそうにやってるわ。オッケーオッケー。鈴木も韓国で終わったら楽なんだけど、ダメっすか。なんか、あ、三好か。いいね、三好終わるんだ。いいねいいね。うん、オッケーオッケー。考えね。で、編成で天魔星。なんだあいつはなんだあいつは。終わるね。なんか知らんけど諦めるみたいだからちょうどいいわ。何ブチ切れた。急にブチ切れ始めたな。何なんだよ三好はよ。ちょっとおかしいんだよな三好さんがさ。鈴木にどうぞ。まあ兵力がどっかで削られたか。本願寺終わりました。敵部隊壊滅しました。あ、投与しなくていいわ。めんどくさいから。理由めんどい。めんどいから。いいです。どうすか鈴木の方々、諦め気になりました。なんねえな。じゃあ、処分だな。始末しよう。出陣で、最下城に向けて出陣します。任せ終われ。どれぐらい兵力あんの ?OK。ああやって物分かりがいいやつは。あ、ゆず、あ、小税城。いいねいいね。それでいいです。何やってんの。まあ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 。剣女脱走、坊主による脱走劇。出陣で、そしたら富山城三部隊で行って包囲しないようにしていきましょう。で、協定で戸隠忍者衆協定。武田が若干伸びてるか。あいつら兵糧あんのかな。旗差しまで行ってるか。兵糧切れんね多分。あれは蛍光色ないから多分大丈夫。どうぞ。諦めてくれませんか。うん、物分かりが悪いな。これは小谷城。ほう、小谷城ですか。5000と訂正しません。黒人衆に負けてるようだとちょっと未来がないね君たちには。元地下行こう。
出陣で八神城に向けて出陣します。そんなに行かなくてもいいと思うんだけど。どうした急に。なんかストレスゲージでも溜まってたんかな。まあ、最下城は楽勝。頼むぞ、トカクシ。オッケー。契約でイギリス進めましょう。多分、長級がそのうち必要になる。そして、適正で弓適正高い人。まあ、ここら辺もらうわ。まあ、大丈夫だね。これだけ行けば大丈夫だと思います。イギリス OK。貿易で日本刀。で、編成で。任せるわ。浮田直家か。裏切んないよね。大丈夫だよね。心配なんだよな、その人は。OK です。韓国でもうさすがに鈴木は終わるね。三好もそうだね。兵力たくさん集めたから、隣接する拠点に兵力がたくさんあると、諦めがちになりますんで、OK です。で最下城、兵力溜まったら桐山御所目指しましょう。いらないっす。竹中半兵衛出そう。 OK、 三好が終わりました。君たちさ、確か野島港からだよね。そのやる気は非常に快なので、観音寺城にぶち込もう。全軍いいね、いいね。富山城楽勝だね。鈴木家終わり。ようわからんけど終わった。姉小路がハイエナ。やつら本当に汚いやつらだよな。出陣で、そしたら桐山御所に向けて出陣します。しまし、ちょっと待ってね。まだ結んでる同盟。うん、そうですか。一応脅しで岡崎城にかけましょう。あんたらもその脅しを全部岡崎城にかけて。でもしかしたら小田から援軍が行くかもしれない。お前ら倒すぞマジであんま調子に乗んない。あれ小路のくせに。承知しました。行くよね援軍。そうだよね、もっと出した方がいいんじゃないですか。小田さん兵糧は2万7000切れるね。これは切れますね。敵が我が領内に向かって。小山御門に向けて七尾城。そのまま先に七尾取ろう。承知しました。大丈夫かな。取られると少々時間がかかるから、なんとか先に行って。うん、いや、こっちはそしたら観音寺城行こう。やべえぞ、突破されるぞ。まあいいや。そしたら朝倉総敵は小山御坊。あ、帰るね。オッケーオッケー。承知しました。入んなければ取れたのにね。オッケーオッケー。うん、まあそれは気にしなくていい。兵糧攻めできるかな。まあしなくてもいいか。いいわいいわ。見えすぎた罠。本当に見えてたのかな。まあこっちは楽しそうにやってるし、農民も参加してるから大丈夫。え、弓学者、多分そのうち必要になる。お味方が城内に突入しました。なんだなんだ、奇襲めっちゃなんかいろいろ受けてる。大丈夫か皆さん。皆さん大丈夫ですか。畠山こいつ残ったからか。奇襲楽勝。敵部隊壊滅しました。で韓国で終わりかな。オッケー、いいね。兵糧がね。敵が我が領内に出陣。どれぐらい来る。村上義清か。うん、変な伸び方してんね。あんたらと今戦わない方がいいな。あんまり今は戦いたくないので停戦。坊主頼むぞ。ごめん、こっちでいいんだ。兵糧は切れるでしょ。1万2000もう切れるから大丈夫。サンキュー坊主。敵部隊壊滅。で、出陣しましょう。誰だ、富田さんか。家宝持ってるからなこいつは。小谷城に向けて出陣します。
承知しました。いや、そのまま下っていきましょう。姉小路、任せあれ。承知しました。オッケー、頼むぞ。しました。急に鐘楼なくなるけど覚悟してて。まあこれで大丈夫だな。この水田分が入んなくなる。終わったね。そしたらあんたら技法を受けまくる軍団は桐山御所行きましょう。で編成でいいわ。今井さんね、アメーバもろ。オッケー。兵糧は残り4100か。うん、清水城多分ね、ちょっと技法を受けまくって心配だから一応行ってあげて。何かあってからでは遅い。承知しました。大丈夫かな。まあ出陣はしてこれないからね、基本的にもう兵糧なさすぎて。弓学者が入ったので、かえつ弓だから、そうだな。ちなみにさ、小田さん終わらない？浅井家終わるね。浅井家と斎藤家も終わるから、今出陣させてる毛利元就を他のところに運びましょうか。これね、あ、結構盛り上がってんね。うん、深市城無理だ。岡崎城行こう。あ、ごめん、小田さん訂正する気ないんだ。停戦するなら死んでくれ。もうこれで終わるでしょ。小田さんも終わんないんだ。じゃあもう無理だ。倒しちゃっていいです別に。同盟、姉公子と同盟結ぶなんて末期だぞ末期。どこにお前らそんなに兵力あったの。織田家が終わりました。浅井家も終わりました。斎藤家も終わりましたと。敦賀だよね多分こいつら。そしたらそのままの兵力を全部不可思議に突入。お味方が城内に突入しました。あんたらも不可思議。承知をあれ。オッケー。捕らえたり。ちょっと将兵回復したら行きましょう。なんか黒人衆がいいな。なんだあいつは。うん、それだけ兵力あれば十分だな。後で軍団にも任せるけど。ガンガン行こう。いいねいいね、よく運んでくれたねここまで。多分そんなにね武田って兵糧ないと思うから。呼び寄せ。勘兵衛がいる。黒田勘兵衛大丈夫かな。あ、急性100か、よかった。大丈夫かな、心配になるわ。なんか佐竹義重がとんでもない勢いで脱走していった。何だったんだあれは。で出陣でこっからも不可思議。とりあえず全ての中心の不可思議城行こう。承知しました。高久さん、ついでに岡崎城。出陣。待って、官兵衛とか来てからでいいわ。武田兵糧25万あるか。結構兵糧あるな。もっとないかなと思ったけど、あるね。官兵衛あたりはね、役職上げてもいいな。今後考えたらね。不可思議城、不可思議城。お任せください。いやー、やっぱ伸びるな。うん、やっぱ伸びるわ武田家は。ふん、警護職ないね。壊滅しました。兵糧は完結馬まで行ったんだ。馬3万か。金がそんなにありませんと。よし、もう突破しました。あんただって金あんの。15万か、結構あるわ。一回みんな集合させてからでいいわ。壊滅しました。で韓国届く国はねえか。敵部隊壊滅。兵糧、
時間かかるね。編成でこいつどっから来た、観音寺だっけ。気をつけてね。相手5万でこっちが、まあ、15、6万くらいだから負けることはないと思う。いや7万か、さすがに多いかな。馬の数4万か、結構大戦になるな。編成で、まあ、その間に他攻めよう。 S 陣毛利元就一人でも多分だいぶ勝てると思うんだよね。もうね、ガンガン出陣させましょう。浜松湊、技法受けすぎだね受けすぎだね。いけ、まあ7万叩けば兵糧はなくなるのも確実だけど。編成任せた。兵糧は20万、一気に減ったね。武田の兵糧を削りながら戦っていこう。で、私は毛利元就だけ操作しよう。ガンガン進めよう。あとは契約で、イギリスは長久まで行ったか。じゃあ、ミンやりましょう。お味方が城内に突入しました。兵糧を削ればそれだけでいいわ。仮に負けてもそれでもいい。ミンとの契約が OK。貿易で日本と。暇人2人 OK、 不可思議制圧完了。まああっちは任せるか。そしたらあ、まあいいや、戦ってるからいいわ。そのままの兵力、不可思議でこいつらは適当に筋が先やから。で他のやつらは神戸役職、三好長石もどうぞ。危ねえな、裏切り結構あったな危ねえ危ねえ。で出陣で、それならば箕輪城に行きましょう。箕輪、箕輪、こっちは3部隊で十分かな。そのうちさ、あの春日山もちょっと気になるから。こっち、いやー、裏の数がやべえな、こいつら被害妄想激しいわ。箕輪城行こう。かしこまりました。罵声、時間かかるからあんまり余計なことしないでくれ。でそのまま箕輪城、承知しました。で編成頼んだぞ。商人いらない、いらない、そんななんかしょぼくれたやつ。なんか人増えてね人増えてんな。奇襲でもしたのこれ。さすがの毛利元就です。うん、まあ任せればいい。あと風魔忍者衆協定だね。これ結ばないとちょっときついかもしれん。まあ大丈夫だと思うけどね。敵部隊壊滅しました。敵部隊壊滅。今川終わんないか。いつも今川すぐ諦めてくれる優秀な国なんだけど。承知しました。で編成、編成で浜松湊任せる。ここもいいわ、ガンガン行け。ゴリ押し契約で2時間経つか。さすがの九州は厳しいな。敵が、敵が我が領内の領内、出陣出陣。うち来てもいいけどね、多分勝てないと思うけどね彼ら。貿易日本と、まあこれだけいれば負けることはないな。こっちも楽しそうだから大丈夫。どれぐらい、あ結構来るんだ。宇治国、なるほどね。あー帰っちゃうか。浜松湊わざと制圧させていいわ。その後取ろう。ご帰宅。多分そのうち武田兵糧切れると思うんだけどな。弓で速射砲、
OK、美濃城制圧できました。武田さんの兵糧は15万。蛍光色ないから、もっと攻めればいけるか。城門を突破しました。で、出陣で、上杉も同時に倒したいから、春日山城。承知いたしました。沼田があるのか、なるほどね。まあ、2部隊で十分でしょ、そっちは。沼田城を、で、途中で今ツツジヶ崎館攻めてる やつらと合流させるので、あ、とりあえず小賀御所行きましょう。お待たせしました。 OK、 大丈夫そう。あれは大丈夫だ。信頼に値するニーロさんも来たし、いや、なかなかやっぱうち弓結構鍛えたね。まだかかる。結構いい勝負してんだ。まあまあ負けないでしょ。大丈夫大丈夫、もう戻ったから、もう勝ち分けて。高天神城制圧完了で、おそらく今川が韓国で終わると思うんだ。終わるよね、今川は。本当にね、よく諦めやすいんだよ。え、編成高天神城、次北条行きましょう。どうでもいい。え、出陣で、そしたら広告事情に向けて出陣します。いやー、ちょっと大変だったね。残り兵糧は11万。もう切れんね。ふん、それはいいわ。今川が終わりました。あ、行くんだ、いいね、岩槻城。そのスピードは買いだね。買い頼むぞ。次秋の収穫が入るから、それまでに水田のある拠点をガンガン叩きたいね。オッケーオッケー。沼田城制圧完了なので、義弘に、島津義弘に合流しましょう。さすが山城。なんだあー、なるほど、援軍要請出したんだ。ひどいね、自分とこも攻められてんのに援軍要請出されるとは。春日山城制圧完了。そしたらそのまま柏崎港。なんだこいつは。相当大変な目に遭ってたな。え、勘弁。上杉は兵糧を確か潤沢に持ってたので、兵糧切れは狙えない。どう、兵糧は15万。まあ、兵糧切れも無理だな。オッケー、岩槻城制圧できました。まあ、これも大丈夫そう。あ、攻めたんだ、小賀御所制圧ね。あれ、どこ行くのかな。久留里城ね。みんなであれだな、武田をいじめてんな。ちょっとでも苦しそうだな、ここは。ここまで行くとちょっときついね。唐沢山城ですよ。上杉が伸びてる。かしこまりました。承知しました。まあ、武田信玄も行くから守りきれるのは確定だと思うんだけど。なんかいいな、柴田さんね。で、編成で出陣しましょう。柴田城に向けて出陣します。お待たせください。 OK、 で、編成で任せます。いらない、小田さんもいらないです。うんうん、まあ制圧はできるかな。帰らなければ大丈夫。まあ大丈夫でしょう。うん、朝倉総敵も元気にやってる。あ、烏山城取ったんだ。まあ、宇都宮城取りましょう。奇襲怖いな、武田信玄から。来そうな気がする。まあいいや、頑張ろう。ようわからんけど、頑張ろう。編成。柴田城制圧完了。いいね、どんどん進んでんね。これ何？信長が一人で遊んでるやつ。何なんだこいつは。で、出陣で、島津義弘。もうガンガン行こう。山形城に向けて出陣します。
お待たせください。東北に関してはこの3部隊でどんどんえぐっていきましょう。編成とりあえずこの辺りもいいです。宇都宮も奇襲も奇想もないし問題はなさそうだな。広告事情ね、今更か。大元節祭で合流した、裏切んないでね。ちなみにさ、韓国って飛ぶないか。すげえ援軍どこにそんなあったの。征大将軍になりました。広告事情制圧完了。ちょっと上杉謙信騎馬隊か、軍神ってそこまで言ってたっけ。全あうちか、びっくりした。赤曽根全然育ってないんだね。いや取らせていいわ、多分勝てるわ。行け、どうぞ。お任せください。奇襲受けなければね、上杉謙信はどうってことはない。なんで帰った、なんで帰った、なぜ帰宅したんだお前らは。帰らなくていいぞ。承知いたしました。本当に承知してんのかな。うん、韓国で北条終わる、北条家が終わります。急げ急げ。そこまで行けば戻らないでしょ。頼むぞ、帰んなよ。うん、大丈夫だね。いやー、信長助けてあげてくんないかな。柏崎美濃だよね。あんたらさ、信長ちょっと助けてあげて。いろいろ恨みあるかもしんないけど。編成で柏崎美濃、頼むね、助けてあげて。うん、小田原まで制圧できましたか。その兵力そのまんま関東国人衆倒しましょう。宇都宮城はね、さすがに上杉謙信は硬いな。北条がおりました。ちょっとさすがにきついね。 OK、 宇都宮城制圧完了。山形ね、いる人、帰った、どこ行った。竹中半兵衛の指揮を上げてんの。出陣で、多分東北ってもうしょぼいよね。うわ、なんだこれ、ヤグラ、こいつらやばいな。なんだ、引きこもりでもやってんのかな。あ、そうだそうだ、ね、島津義弘さ、あんたさ、うちで一番強いから今のところ。なので役職あげるわ。24500、とんでもねえやつが誕生してしまった。まあいいわ、本当は北条氏康に呼ぼうと思ったけど、まあいいわ。勝てます。なんで一人で行ったの。後ろの人たち何、あ、みんなで行ったんだ。ちょっとよくわかんないね。行さんいるな。兵糧畑田さん10万か。これ取れるかな。武田信玄相手なんだよな。きついような気がするんだよな。そしたら鹿島港行きましょう。城門を突破しました。敵将、敵将、オッケーオッケー。で、目指す拠点は木山城。そうだ、ここももう2部隊でいいわ。勘弁。あとは簡易あげるわ。で、出陣。かしこまりました。で、協定で安東水軍衆、協定で安東水軍衆ね。韓国登録にありますか。ないね。 OK、 大丈夫。まあ黒川城制圧に関しては浮田直家が弓か。そうだよね、弓で来るよね。技術弓やるか。結構鍛えてるんだけどね。はた迷惑な農民だな。港に入れた方が楽なのでこいつら入れましょう。でその後韓国で終わらそう。どうぞ。まあ基本的なプレイだね。
どうぞ。よしよし。早いな。よし。入んないの。任せあれ。うん、まあ武田信玄がいるみたいね。入った方がいいんじゃないですか。もういいわ、めんどくさい。捕らえたり。もう知らん、そのまま行こう。馬ないでしょ、君。あるのになんでお前弓で来たんだ。まあ弓適性高いけどさ。太田城どこまで行った。はい、はい、これも余裕だね。檜山城制圧完了、勧告。まあいいわ。騎手これで終わるでしょ。韓国で安東家終わんねえか。安東家終わんないの。なんで 5600? そんなもんで終わんない。他の拠点あるね。そういうことね。じゃいいわ。土崎港は後回しでいいです。そのまま出陣しましょう。石川城南部家で編成で任せます。あ、何やってんの。籠絡やるね。あ、うちの人かで編成任せるわ。北条氏康も使っとくか。何、上泉さんそのタイミングで寝返り。鉄砲やからボコボコにされてる。毛利元就が技法受けちゃ話になんないでしょ。来るよ。ちょっと遅かったね。まあ激励でも飛ばしてなんとか頑張ってください。うん、大丈夫だね。さてさて、石川城も攻めてるし、よくゼロはまずい。ゼロはまずいね。金少しもらって、黒川城、宇都宮城で、宇都宮で烏山城をとにかく取りましょう。承知。取れるよね。任せあれ。で編成任せる。あと伊達が少しいるので。信長か。信長って裏切る。大丈夫か。あ、伊達じゃねえか。心配になるな。役職上げた方がいいかな。まあいいや、行こう。石川城制圧ね。編成。そんなみんなで頑張らなくていい。韓国はまあ通らないか。柿崎ってどんなもんかな。柿崎めっちゃ兵力余ってたら韓国通んないかな。あ、これなら通りそうな気がするな。いいね、太田城も大丈夫だな。やるねでそしたら韓国で武田終わるね。武田家は終わります。オッケー、終わらしましょう。兵糧くれ。城門を突破しました。まあ余裕これはさすがに余裕。オッケー、捕らえた。韓国で柿崎を無理か。じゃあ出陣でついでに取りに行こう。うん、兵力与えて加算させた方が良かったかな。まあいいわ。かしこまりました。で編成で任せます。頼むぞ。あ、はいはい、これか。敵の軍勢が、あいつら同盟に進んでんのかな。出陣しました。築城ゼロ、なめてる。まあさすがに強いか。まあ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 、あの戦は失敗だったかもしれないけど、まあ任せるわ。武田終わった。授業で武田信玄会員もあげるわ。坊主ね、どうも。そしたらここに武田信玄を連れてきて、で一気に、ね、上杉取りに行こう。お味方、いやこれは制圧無理だな。いや微妙、いけるかもしれん。で出陣しましょう。メンツがやべえな。一人で十分かな。相馬中村、
任せあれ。逆の方がいいか。まあいいわ。承知しました。まあ適当にやって。岩出山制圧できそう。このままなら。韓国で柿崎。さすがに終わるか。あと安東家の南部。編成で、そしたら函館港の方々を借りて久慈港行きましょう。久慈ね。承知。任せた。まあ大丈夫だね。あとは岩出山城も取れば、突破しました。うん、あの韓国で終わると思うんだよね。韓国、捕らえたり。韓国で上杉終わるね。オッケー。こっからでいいわ。武田信玄待機。進め。弓に当たる人生。オッケー、いいね。で香水事情、これで倒せて一気になくなると助かるんだけど。敵部隊。オッケー、素晴らしい。壊滅。韓国で安東家おんねえか。編成で黒川城か。その兵力そのまま香水事情行こう。ここは大丈夫で、編成で任せます。 OK、 任せた。上杉謙信出動。信長やられそう。城内に突入しました。信長大丈夫か。敵将どうすか。諦めるつもりになりました。 OK、 南部も終わる。あと安東家だけだ。安東家も終わる。 OK、 いいね。そしたらここら辺に武将いるので。いるよね。いらんやんやん。来んな、帰れ。で韓国で南部終わる。で安東家も終わる。 OK。 いやー、なかなか骨の折れる。信長死なないんでね。そこで死なれて OKOK、 いいね。あとは南部家で終わりだ。諦めろよ。 OK です。ということで伊藤家終わり統一のシナリオ、無事に天下統一達成することができました。時間にして2時間17分ということで、まあ、2時間切りはさすがに九州の武将は国はきついね、はあ、と思います。武田とか上杉があまりに伸びすぎるんで、九州から2時間切りはちょっときついということで、まあいろいろと振り返っていきたいと思います。でまず序盤の動きとして、援軍要請、今治港を攻めるふりをして、で大友家から援軍要請を出させて、でそれで船井館を包囲して制圧するという作戦でした。であれに関してはもう本当にね、結構練習したやり方なんで。ただ船井館から技法をたくさん受けて、なかなか近づくことすらできないっていうことも結構ありましたので、根性を見せながらなんとかね、何回かリトライしてやっと今回成功した形でした。でその後の展開として、相良に対して兵糧攻めを仕掛けつつ、で輸送をしながら、でそして阿蘇家を取る。阿蘇家は結構ギリギリでしたね。うん、包囲してたんですけど櫓の威力が結構高くて、で残りギリギリのところでなんとか熊本城を制圧できたので、あれで熊本城を制圧できなければ当然リセット案件でした。でその後の展開として、まあ、相良に対する兵糧攻めがまあバッチリ決まってたので、まあ普通にね、熊本城を取って、でほどなくして速攻で人吉城取れたので、その点は良かったかなと思います。まあそうだな、あといい点として、こちらにとって追い風としては、島津が梶木城に兵力集めてて、で内城と坊津港にそこまで兵力がなかったので、まあ人吉城に攻められる心配がなくて、まあ、安心しながら内政ができたので、まあ、島津がちょっと伸びてなかったのがこちらにとっては追い風でした。でその後の展開としては、西園寺家と長宗我部が同盟を結んでたので、とりあえず室戸港を攻めるふりをして、で西園寺家の武将をそちらに誘導して、その隙に、まあ、板島港を制圧しました。まあ、そんなことしなくても多分ね、西園寺家相手なんで
戦することなく取れるとは思うんですけど、兵力も減らしたくないし、時間もね削減したいので、まあ、そういう作戦を取りました。でその後、まあ、西園寺取って、一条家取って、で長宗我部取って、で長宗我部を取って初めて足軽技術の開発に着手しました。まあそれが遅かったな。うん。なのでそこで、例えばあの龍造寺が今回、まあうちが兵糧攻めしたからなんですけど、龍造寺に兵糧攻めを仕掛けつつ、肝付きとの同盟が切れた段階で、速攻で龍造寺と同盟結び直して、でわざと大友に龍造寺を取らせる、で足軽学者の技術だけいただくっていう形も取れたので、そこが少しね反省点かなと思います。で後の展開としては、まあ、毛利が強かった。毛利が吉田郡山城でたくさん兵力があって、でさらに毛利元就、小早川隆景、この2人の、まあ、計略戦法がバシバシ決まってたんで、まあ兵力差では勝ってたけど、毛利は非常に強くて、まあ、苦戦しました。でその後の東日本攻めに関しては、まあ、特に苦戦するところはなかったかなと思います。武田もそこまでね、まあ、めちゃくちゃ強くはなってなかったし、まあ、兵糧もね蛍光色なくて、兵糧もそこまでなかったんで、上杉もそんなに伸びてなかったですね。なので全体を通して結構運があった、幸運に恵まれた、まあ、そういう回だったのかなと思います。ということで伊藤家尾張統一のシナリオ、2時間10分以上に及ぶ長い動画になりましたが、この辺りで終わりにしていきたいと思います。で今後も RTA 動画に限らずたくさん動画を撮っていきたいと思いますので、ぜひぜひまた見ていただけたら嬉しいです。それでは最後までご視聴いただきましてありがとうございました。失礼いたします。